初版の楽譜、主人は冷たい土の中に、は、1852年に、アメリカ合衆国の作曲家、スティーブン・フォスターが作詞、作曲した歌曲である。故郷の人々が発表された、翌年の1852年に発表された。プランテーションの年老いた主人が亡くなり、そこの奴隷として働いていた黒人らが、優しく、皆に慕われていた主人を忍んで嘆き悲しむという、 内容。ホスターが南部を旅行した際に書かれた、プランテーションソングの一つであり、兄弟のマッサをはじめ、ホスターの他のプランテーションソングと同様に、黒人英語が歌詞に対応されている。この楽曲の先日は、ジョセフ・シーラドゲートが新規に歌詞をつけて1898年に発表した、賛美歌エイフレンド・オブ・ヤソに転用されている。この楽曲は、昭和初期に、 日本で紹介され、現在も広く歌われている。最初期の SP レコードは、お優しかった、ご主人様の表題で、後に、直訳の、主人は冷たい土の中にが広く用いられるようになったが、その他にも様々な役代が存在する役種は、竹井君子による、静かに眠れの副題がついたものが広く知られており、音楽の教科書にも採用されているほか、 かつ吉尾や水田四川の役詞も存在する。また、加藤のり作詞の春風はこの楽曲の旋律を転用しているが、歌詞は原曲と無関係なものになっている。また、吉丸和正作詞の夕の鐘は、1953年に公開された映画小津安二郎監督の東京物語の最後の方で挿入歌として使われている。 小津や二郎のフォスター好きは有名であり、映画の公開当時は音楽の教科書にも載っていた。原曲は、地、曲とも著作権保護期間満了。世には、良きとももに関するカテゴリー。ありがとうございます。